はい、おはようございます。今日は黒橋ため池にやってみましたけどね、はい、この辺ね、芝垣の宮あたりかな、この辺らしいですね、はい、まあ、後で水天皇の御も回りますけどね、はい、ちょっと行きましょう。黒橋ため池でございます。ここね、ずっと堤防からずっとこっちの方までね、カヤックやってあるんですよね。あの向こうから約500メートル以上あるらしいんだけどね、カヤック棚田大好きさんかな、ここでやってあるんだけどね。ちょっと端まで行ってみましょうか。ここ一周するとね、約1時間ぐらいかかるんですよね。入り江が何か所かあるんでね、すぐ横やけどぐるっと回らないかんからね。いや、こんな水位は初めて見たね。ずーっと越えてきたの、すごい勢いでね。で、この辺まで来て折り返されるんやけどね、どこやろね、この冬やろな。ほんで橋をずーっとね、これをちょうどまっすぐね、ずーっとまっすぐ行ってあるけど、もうちょっと右まで来たのかな。今からどこ行ったのかな。棚田さんね、今どっか行ってはりますよ。東南アジアって言うとったけど、どこだったかな。いやー、誰も入ってへんね、これ。トンボ池広場110メーター。芝垣の宮広場200m。 あ、この辺かもしれんな。こっからやね、この辺かもしれんな。どうもな。110m でトンボ池があんのかな。ここがトンボ池公園。いや、ほう、近道しましょう。カモでしたね、カモ。カモが一羽泳いでますけどね、までこれ。トンボで今頃やったっけ。どうもわしら、トンボ夏というイメージがあってしゃあないんだけど、夏から秋ね。あ、蝶々もおる。トンボ。むっちゃ気持ちいいんだけど、なんでこれ。音も何にもしないんだけどね。すごいな、この音。止めれるかね、車。止めたら取りますけどね。なんか魚おるかね。みんな魚釣りしてはんねんけど、階段まで上がってるからね。これ以上上がったらちょっとオーバーちゃうか。ああ、歩いてあります、335号。ドア閉めましたけど、ドアが閉めましたけどね。ここはトイレでございます。で、横は駐車場になってますからね。
この上白川でございます。カラスが庭で占領してますけど、足がこの付近にあるんですけどね、古墳が。どこだ？あそこだ。どう、中入れたかな。横穴茂石室、ここで三基が発掘された。どこあんねん。失礼します。いや、思ったより広いね。この石の感じや、これ見逃すとこだったね。はい、ちょっと入ってみましょう。これ大きいね。これ先のようなこっちの大きいね。これ入れるか。せっかく入ってないけどね。これ広いよ。これはい、水が満タンでございます。これは下の池。正月来た時は本当に少なかったんでね、10メートルぐらい下がったらしいんでね、すごいことになってますけど。ちょうどこの奥の方から今ずーっとこうね、あの奥からずーっと来たんだけどね、撮影しながら。誰かやってるぞ。違うかね。もう一回一品やってみたいね。しかもおもろないから、ただ湖やから。ただのため池やからおもろないかな。川じゃないから。どうなんだろう。あの琵琶湖でやった時はね、波がすごかったんでね、覚えとるけど。波が何メーターって2メーターぐらいあったから。手がされてなかったよね。渋がいっぱいで。あれがっかりだとね。あの下まで、あの橋のところに行ったんやけどね、あの橋のところね、あそこまで行って上がってきたんだけど、去年やったな。あれが165号線なのかな、166号線なのかな、こっちは。はい、ただいまの日付が4月の28日でございます。はい、見る満壇でございます。はい、倉石ため池からでした。ありがとうございました。ずーっと歩けますよ、こう。一周4キロぐらいあるらしいんでね。1時間ぐらいかかったら歩けますよ。はい、ありがとうございました。